杉苔は、苔植物の一種。厳密には、杉苔属の一種パリトリチャムジュニパーナムの、標準和名を杉苔とするが、一般には、杉苔属族及び近縁の庭杉苔属、または杉苔けに属する種の総称として用いることもある。総称としての杉苔については、杉苔類を参照。大杉苔系が直立する、形容体で、 細めの葉がその周りに並んでいる様子が、杉の枝のように見えなくもない。地上に密接して、群落を作る。柵柄はまっすぐに上に伸び、柵は円柱型に近く、棒は上に尖っている。表面が下向きの長い毛に覆われていることが多い。杉ごや、その近縁種は日本では、比較的海抜の高い場所に見られる。身近に見られる杉ごとされる種の多くは、 小杉苔であることが多い。また、大型で10センチメートルを超える、うますぎごや、大杉苔が、日本庭園によく使われている。金縁の葉水苔は、形容体が退化し、ほとんど柵の基部にかすかに見えるだけである。光合成はよく発達した、原子体が行う。そのため、周囲の地表が緑色になる。ありがとうございます。